お出かけママを見送る、階段の上から見送るマルヒ。あ、降りてったから、降りるか、降りないな、めんどくさいな。まるちゃんめんどくさがり屋だからさ、ほら帰ってきた。あららら、行かなかった。最近ね、下まで行かないですよ。めんどくさがり屋さんなんです。あららら。